どうもこんにちは、まごちゃんです。今日はですね、パチンコ屋をレジ袋をケチるなというテーマでお話ししていきたいと思います。はい、まあね、半年以上前から、コンビニのレジ袋の無料配布が終了したと。無料配布っていう言い方もおかしいけどね、まあ要はそれまでタラだったビニール袋が有料化されたっていうのがありましたけど、まあそれに伴ってなのかちょっとわからないですけど、最近ね、パチンコ屋のね、レジ袋がケチられるっていうね、お話をちょっとしたいと思います。はい。まあ、パチンコトークでございますけども、今日はですね、内容的にまあ、そのポップな内容なので、パチンコ興味ない方もね、ぜひ、ご覧いただければと思います。はい。まあ、本当にそのレジ袋有料になってからの話なんですけど、まあ、パチンコ屋がね、やたらとレジ袋をケチるようになったっていう。これがね、すごく嫌なんですよね。でパチンコ屋でレジ袋もらうときってどういうときなのって話なんですけど、まあ景品交換とかっていうのもあるんですけど、まあ基本的に余り玉、要は特殊景品っていうね、近くにたまたま景品交換所っていうのがあって、そこでお金にと、お金っていうかそこで売れる特殊景品っていうのと、余りっていうのが出るんですよ。パチンコっていうのは余り玉、要は特殊景品の最小単位がこれ店とか地域によって違うんですけど、少なくとも俺の住んでる地域の周りは500円、地域によって1000円だったりとか200円だったりするところがあると思うんで、まあちょっと地域差あるんですけど、なんで要は499円以下の出玉だった場合は余りとして景品と交換するわけですよね。うん、例えばじゃあタバコ1個とか、まあ多い場合はですね、500円に近い状態の時、ただまあ100円に近い状態の時はジュース取れればジュース取るし、取れなかったらなんか本当に端数用のお菓子みたいなのもあるんで、そういうのに交換するんですけど、まあその時にその何個かね、景品取った時にそれを袋でね渡して、はい、余りで、余りっていうかそういう感じで渡してくれるようなビニール袋なんですけど、これをね、まあ最近のパチ屋はやたらとケチるっていうね。うん、例えばね、ジュース1本とかだったらそれはいらないですよね、ジュース1本もお菓子1個とかね、もしくはお菓子2個とジュース1個とお菓子1個とか、そんな感じの組み合わせだったらそれは誰もねいりません、それはそのままですよ。最近ねやられたのはね、ジュース3本ペットボトル3本とお菓子1個の組み合わせの時にそのままスッって出されて、いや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 っつって、いいよ絶対いるよねっていう、ペットボトル3本とお菓子だよ。でその時はだいたい特殊景品っていうまた別の景品もあるから、もうそれを持たなくちゃいけないのに、そのペットボトル3本とさ、お菓子をさそのまま持って帰れっていうのはめちゃくちゃな話ですよ。ああ、何もう指に挟んでこう村田兆治的な感じで持って帰れって話じゃないで、村田兆治のあのフォークのね、あの一生瓶挟んでみたいな感じで持って帰れってことなのかって俺は思うわけ。いやマジで、なんかでもそういう機会増えたんだよね。前だったら絶対にね、そんなの当たり前のようにビニール袋だし、下手したらペットボトル1本とかでもビニール袋に入れる、でこっちが断るみたいな感じだったんだけど、最近はもうひどい。なんかもういかにビニール袋を入れずに客にこのまま持って帰らせようかっていう魂胆というかさ、その思考が強すぎるマジでそれが最近あった例だけど、あと缶ジュース2本とお菓子2個みたいな感じの時もスッて出す、スッて出されるわけよ。いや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 、あのさ、大男ビッグフットじゃねえんだ、体はこんなんだけどさ、ビッグフットじゃねえ、取れるわけないじゃん。こうやって持って帰んないといけないやつはビニール袋入れるべきじゃん。あ、なんでケチってんのマジで。いやもうそれに頭にきてんだよね。でね、まあパチンコ打たないと分かんないかもしんないけどさ、ね、100円200円使ってる客はそこに行かないよって話なんですよ。てめえいくら使ってると思ってんだっていうお話なんですよ、これが。ね、俺はこの景品をゲットするためにいくら使ってるんだと。その客に対してね、じゃあ有料だとしてもまあ数円でしょ、そのビニール袋をケチるとは何事だって話じゃない。やっぱりそこはもう過剰なぐらいビニール袋渡してこいよって話だよ。
で客側がビニールいらないよとか袋いらないよって言ったらそれはもうそのままでいいけども、そうじゃない限りはビニール入れて渡してくれよって話だ。どこだと思ってんだって。お前が今目の前にいる客はめちゃめちゃ金使ってっからなって。コンビニでその額使ってる客いたら VIP だぞっていう話なんですよ。そうだ、その数円をケチってるのかなんか指導入ってるのか知らないけども、やっぱそこは気持ちよく渡してよ。もう2本もう複数個になったら使ってほしい。俺はビニール袋ね、それいくら使ってると思ってんだったら、コンビニで数百円使う客とは違うよってね。なんぼ入れてと思ってんのサンドにって。そこに対して最近めちゃめちゃ不満があったんで、ちょっと今日はね、あの怒りをぶつける形でちょっと動画上げさせていただきましたけども、多分ね、ほんと皆さんの行くホールとかもね、多分そういう傾向増えてんじゃないですかね。多分俺のね行く範囲のホールだけがそうなってるとは思わないんで、なんかやたらとビニールを無理から回避しようとするから、いやそれそのままおかしいだろうっていうね、そういうの増えてるんで、ちょっとね、ほんと皆さんもね、怒っていきましょう、こういうことは。もう合言葉は、俺がいくら使ってんだって言いましょう。はい。そんな感じで、最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録していけますと、またビデオ送れますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは。